13年に「君が代」ができた時のお話だけちょっとさせていただきたいんですが、で明治、先ほども言いましたけど、明治5年に京都から江戸、もう東京ですけど、東京に明治天皇が移られる時にこの神奈川を通るわけですね。横浜の地を通って、その時にお迎えするためにフランス軍とイギリス軍が軍楽隊を組織してお迎えしたわけですけど、その時演奏する適切な曲がないということで、その場はなんとかごまかして何したかわかんないんですけれども、それで、イギリス軍の軍楽隊長のフェントンという人がなんか日本の国歌を作ろうよということで薩摩の青年に国歌の詩はないかなっていうふうに言ったところがこの「蓬莱山」という薩摩琵琶の曲のお歌が古今集に「読み人知らず」で載っていた「我が君は千代に八千代にさざれ石の岩を隣て苔のむすまで」、この歌がいいんじゃないかっていうふうに言ったところで、それにフェントンが曲をつけたんですけど、詩の意味も何もわからないでつけたので、なんかすごく馴染めない曲だったようで、それで改めて宮内省雅楽部がまた出てくるんですけれども、雅楽家の人が改作を依頼されて、で一応曲には林弘盛が作ったっていうふうになっているんですけれども、この金剛石を作った奥義久さんが中心で3人の人なんですけど、奥義久さんが中心で作った曲を林弘盛が手入れをしたので、林弘盛が、この人が雅楽長だったらしいんですね。で林弘盛が作った感じになって選曲っていうふうになっていますけど、奥義久さんが本当は「君が代」を作った、その金剛石を作った奥義久さんですね。でこの奥義久さんは一番最初にピアノレッスンを受けた方で、まだ雅楽部の時に上の人から言われて、一番最初に、松野クララさんっていう方に、明治12年ですから開国から結構経っていて、日本人と結婚されたクララさんがいたのかなって思うんですけど、その方のところにピアノを習いに行ってたそうです。でこの間のセボドンで三条実光っていう人がお公家さんの政府方に出てきたんですけれども、その三条実光さんのところにピアノがあったそうで、この奥義久さんとその習ってた4人、合計4人なんですけど、もう三条宅に練習に行ってでピアノをダメにしたという逸話がありますなんか4人で一生懸命弾いちゃって、ね、習いに行っても練習する楽器がないので、ピアノのあるとこ探していたみたいで、そこのお家のピアノをダメにしたという逸話があります。あとお風呂屋さんの2階にピアノがあるよって聞くと、お風呂屋さん毎日4人で入りに行ってピアノを借りてたとか、それだけ興味深かったんでしょうね、ピアノっていう楽器にね。だって初めて見るわけですからね。という方で、この方はモダンボーイと言われてて、キッドの編み上げ靴に山高帽でステッキ持って街をかっ歩していた吉久さん、ハイカラさんって言われてたそうです。でこのちょっと後の方なんですけど、奥義久さんが作った「天長節」という歌が紀元節の後ぐらいにあると思うんですけど、ありました？天長節。
それを奥吉久さん縛りで先にやってしまおうかと思います。ありました？延長説。ではこの歌をご存知の方、なんかもうね、今年は昭和でいうと93年ですから、昭和20年に生まれたとしても73歳ということは、戦前までは天皇誕生日に学校に集まって必ず歌われていた歌だそうです。では歌ってみましょう。譜面の見方ね。よいしょ。ここにこういう印がありますね。歌いました？歌いましたって今聞こえましたね。これ繰り返し記号です。でそこまで今弾いたとこまで行ったらもう一度最初に戻ります。で2回目は先に進みます。そうです。この印です。で1段目2段目の3小節目までいったら最初に戻って、でそこに逆もありますね。逆、これはですね、でそこ2回目歌ったら最後までいったらこの逆記号のところに戻ってもう一度その後半を、だから前半2回後半2回ということですね。これご存知だった方いらした？いないか。だって戦前に小学校とか入ってないといけないもんね。80は過ぎないとダメか。では、歌ってみましょう。作詞をされた方のことが書いてあるので、国学者ですね。後で読んでいただいていいんですけれども、源氏物語を朗々と読み上げる美声に学生さんたちはうっとりしていたっていうことが書いてありますね。で現在の裁判官の服装はこのまよりさんが古代の服装をもとにして暗出したものだと言われています。そうではなんか今日はお話が長くてちょっと退屈